お皿。うい。ダンゴシャクシカエル。足の漕ぎ方も可愛い。スピードが速いのねって見ました。もうミミズ使いみたいになってる捕まえようよ。今日はカエルの赤ちゃんオタマジャクシを捕まえるよ。まずは準備だ。ものすごく長い海だね。食えた。水の抜けた田んぼではいろんな生き物を見つけられるかもしれないね。一番遠くから重そうだけど頑張ってすくって。よいしょっと。よし行こうかい。向こうで洗おうぜ。オタマジャクシかな。何か捕まえられたかな。お腹ポンポンじゃん。おお、かわいい。ほらお皿。オタマジャクシがいっぱい。スイスイ泳いでるね。これ何？来い。かい。これ。何がいたの？あれ何？水好き？オタマジャクシから足が生えてる。もう両方足生えてるじゃん。ダンゴシャクシカエル？うん。カエルになってきたね。そうだよね。これオタマジャクシだね。もうカエルじゃない。カエルじゃないこれ。どっち？カエルの赤ちゃんはオタマジャクシって言うんだよ。はじめは水の中の卵から小さなオタマジャクシが生まれるよ。まだ足はないけど尻尾でスイスイ泳ぐのが得意なんだ。もう少し大きくなって後ろ足がニョキ、前足もニョキ、だんだん足が生えてきてカエルに近づいていくよ。尻尾がなくなり小さなカエルになった。最後は尻尾が消えて可愛いカエルの完成。オタマジャクシは少しずつ変身してカエルになるんだね。全部オタマジャクシかな。何かいるといいよね。違う。他の生き物にも会えるかな。こっち探して。何がいるか。足入った。これカエルじゃないもん。おお。浮いてるね。泥が好きじゃないのかな、オタマジャクシは。水が好きっぽいけどね。ヒルとかいるかもしれないんで気をつけろよ。ヒルって泥？ヒルは水や湿ったところにいるよ。動物や人間の血を吸うことがあるんだ。見つけても触らずにそっと離れよ。お、すごいね。足だけ。これ飛んでったかい。足4本あるやつだね。飛んでる。なんだよ。油断したな。油断大敵。すごい。足の生えたオタマジャクシはこうやってジャンプできるんだ。どうしたの？ヤゴが欲しい。トンボだ。カエルの赤ちゃんのオタマジャクシが見られたし、トンボの赤ちゃんのヤゴも見たいよね。オタマジャクシじゃない何かを見つけたみたい。ちょっと戻ろう。これでいるかもしれない。ここにヤゴが取れたかも。ヤゴ好き。水の中でちょっと待ってかい。触るなよ。これなんか変なの跳ねたっていうか。ほら。何これ？何かが跳ねたってなんだろう。まさかヒルじゃないよね。あ、ヤゴだ。ヤゴ。これヤゴなの？ヤゴじゃない？ヤゴってこんな見た目なんだ。やった。ヤゴを捕まえられたね。大人になったら空を飛べるなんてすごい。これ何？ヤゴ。これだよ、これ。むにょむにょってうねってるね。これトンボになるかもしれんよかい。そうかい。こいつ今度は何かな？お水の中にいたよ。これ
めちゃくちゃ元気に泳いでいるこの子はゲモロウっていうよ。田んぼの中でオタマジャクシの他にもヤゴやゲモロウまで見つけられたね。足の漕ぎ方も可愛い。今お水が貝あるでしょ、道路に。こういうところにね、トンボがの池と間違えて卵を産むんだ。水たまりに卵を産んじゃうの？で、お尻をね、ツンツンしてるときは卵を産んでる。すぐ飛ぶぞ、貝、これ。ほら。オタマジャクシの次はカエルを捕まえるんだね。はい。なんとかゲット。やっぱり動きが速いんだね。お父さんガエルとお母さんガエルも一緒に泳いでるね。じゃあ貝逃がすぞ。ヤゴとゲンゴロウにバイバイだね。降りれるかな？下の方までうん子供の中にお、上手に返せたね。本当にたくさんのオタマジャクシを捕まえたんだね。なんかいいものを捕まえたって。うわ、めちゃくちゃ可愛い。これはオタマジャクシなの？カエルなの？前足も後ろ足も出ているけど尻尾が長いままだし、でも体の色は綺麗な緑色でとことこ歩いてるってことはやっぱりカエル？生き物も好き。その新しい？うん。かわいい？カエルやオタマジャクシのいろんな姿を見ることができたね。イエイ。いっぱい捕まえれたよ。オタマジャクシとか全部捕まえれたよ。今度はジャガイモ掘りだ。ダンゴムシがいっぱい。うわ、どうしたの？うわ。逃げるの？ミミズだ。長くて大きいな。よいしょっと。ミミズの大きさにびっくりした？じゃがいも土の中から。あら、ジャガイモと一緒にミミズも出てくるね。あ、動いてる。動いていこうとしてる。丸々して美味しそうなジャガイモがいっぱい。あ、こんな細いやつなんだ。今度は細身の子も出てきた。栄養満点。ミミズは畑にとってとても大切な役割をしてるよ。土の中をニョロニョロ動き回ることで土をふかふかにして空気や水が入りやすくなるんだ。あった。おお。これ触っていい？ミミズに興味が出てきた？結構素早い動きもするんだね。うわ。ミミズは腐った葉っぱや土の中の残り物を食べるんだけど、ミミズのうんちが栄養たっぷりのいい土になるんだ。つまりミミズは土を柔らかくして空気や水を入りやすくして栄養もくれるから野菜やお花が元気に育ちやすいんだ。これ？違う、これこれ。おっとっと、大丈夫。ミミズはいなかったよ。よかった、ミミズがいなくて。大きなジャガイモゲット。生き物もジャガイモもたくさんゲットできたね。ミミズが気に入ったみたいだね。でっか。めちゃでかじゃん。しかもこの子さ、うん。スピードが速いもんねって見ました。確かにムニョムニョ動きが速いね。すげえね、かい。全然平気？平気だよ。お父さんは？う触れるこれ？ん？やめとくわ。手洗ったばっかったんで。なんだもうミミズ使いみたいになってるじゃん。ねうん。え。ミミズ使いだな。土の中に返してあげると、
野菜が上手に育つってばあば言っとらんかった？そろそろお家に返してあげよう。もう全部隠れた。他のミミズは土の中に潜っていったみたい。全部ここ？また会えるといいね。